はいはいどうも、ファンタズムフォースです。今回も樹木オン、続きやっていこうと思います。前回はその村の中でお守り見つけて、で、断ち切りバスミを見つけたってところで、奥行ったら悪霊たちに追われて、逃げられねえじゃんってなって終わったんですよね。で、今回はその悪霊から逃げるところからやっていこうと思います。ということでちょっと悪霊のところまでカットします。はい、ただいま帰ってきました。で、悪霊が出てくるんだけど、これさ、どうすりゃいいんだろう、本当に。待ってね。これ、奥に扉、どうすりゃあれが逃げるんだ、逆に。あれ、札剥がせばいいの？意味がないんですね。やばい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 、移動、マジかよー。ね、ここで犬神使えばいいんかな。てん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 、ほいほい、お守りほい。やっぱりだ。でどうすればいいんだ。犬神呼ぶのはいいけどどうすんの。あ、犬神でこいつら倒せと。オッケー。なるほどね。こうすればよかったんか。疲れた。なんで気づかなかったんだろう、俺。アホかよ。とりあえずセーブ。11。ここで犬神使えばよかったのか。これは、鍵ふむ。わずかだが、神崎の力を感じる。さっきの悪霊どもも、鍵の力を感じて食ったのだろうな。怖かったよ。ただ、確か道剣が隠し部屋があると言っていたな。その部屋の鍵かもしれん。そうなんだ。部屋、部屋には何があるか俺もわからんかった。だが探してみるのも価値ありそうだぞ。そうだね。探してみよう。神崎家の鍵、火を手に入れた。隠し部屋、鍵どこにあるんだろう。隠し部屋の、隠し部屋、間違えた。とりあえずセーブしよう。12でいいやつです。お守りゲット。出た。隠し部屋。これ全然違った。いや、いた。お前変なところでスタンパってんじゃねえよ。ここ、どこだ隠し部屋。他になんか行けてない部屋あったっけ。こっち行って、犬ダメージでかいぞ。こっち行って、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 こっち行って。あれ、隠し部屋ってここじゃないの。とりあえず回復しとこう。体力やべえな。と
し部屋ってどこなんだよ本当に。痛い言いそうだった。ここ痛いところすかせてた。隠し部屋いややばい。おーおー何もないオッケー。何もないオッケー。隠し部屋どこあんの？神崎家の隠し部屋の鍵どこにあるんだろう。神崎家神崎家戻れと。めんどくせえ。神崎家戻る必要なんだよこれ。よいしょ。到着神崎家。ここでしょ神崎家って。よいしょ。隠し部屋の鍵ね。隠し部屋なんてあったっけ神崎家に。こういう額縁の裏とかにあんじゃね。隠し部屋か。ここか。こっちかいいね。こっち。どこだ。何か見張ってる。どこに。畳が随分来たー。これちょっと動かしてみよう。これが隠し部屋の入り口かな。進んでみよう。前にセーブしよう。セーブしてきました。ということで行きましょうかね。ここか。いた。普通にセーブポイントあったわ。いや13じゃ14で。これは明かりがついてるのかな。もうすでにこれはもうすでに明かりがついてる感じみたいだね。気になるところ多々あるけどなんもねえや。ほい。神崎湖ってなんだ。神崎の子孫へこれを記す。私は神崎家初代当主の道賢である。これを読んでいるということはややの封印が解けたということだろう。すでに犬神から聞いているかもしれないが、その時代の八重は霊力がほとんど残っていないはずだ。我々神崎家で強力な封印を施し、六道家が呪術で同部家の霊力を衰退させたのだ。八重は同族の霊力を奪っていたため、同族の霊力が弱まれば八重の霊力も弱まる。我々の時代の八重は強大な霊力を持っているため永久に封印することは難しい。しかし八重の霊力が極限まで落ちているその時代で封印を施せば二度と解けることはないだろう。殺してしまうこともできるかもしれないが、八重に感謝している者も少なくない。それらの気持ちを考えできるなら封印という形で終わらせたいと考えた。
そこで神崎家は特別な封印道具を作り出した。道具が見つからないよう村に隠してある。道具の数は3つ。そのうち2つは神崎家、1つは六道家が所持している。道具には強力な力が込められていて、刃には気づかれる可能性がある。そのため神崎家の者は隠形術を何重にもかけて気配を消している。だが神崎の人間のみ気配を感じ取れる。霊感が少しでもあればすぐにわかるだろう。道具は神崎家当主が変わるごとに隠形術のかけ直しとともに場所を変更している。これを見ている者はその道具を発見し、刃を封印してほしい。なお、使い方はこの辺に本に記してある。危険を伴うかもしれないが、子孫の最後の役目を押し付ける形に本当に申し訳ない。無事に成功することによる道剣。封印道具。それがあればサイを助けられるってことかな。そういうことになるな。俺は道具の場所の気配もわからん。つまり、やるかやらないかはお主次第というわけだ。それでもサイが助かるなら、うまくいくか不安だからやってみるよ。ライフに加えるように、封印の方を書かれた本を見てみよう。神崎の木札。あった、この本だ。封印術。埋鎮の儀。封印術の必要な道具は、埋鎮の皿、絵眼、埋鎮の皿、振動、恩の玉の3つである。まず、神の名を記した2枚の皿を直線状になるように距離を空けて地中に埋める。その後、2枚の皿の間に恩の玉を埋める。道具の設置方法に関しては以上である。恩の玉が音量や邪気の手を感じ取るとそれらをすべて封じ込める。これだけの十分な封印術であるが、刃の力が強大であるため、さらに神の力を持って恩の玉を封印し、さらに結果を張る術式にした。我々神崎家と六道家の力が集結した究極の封印術である。この封印が成功すれば、刃は二度と現世に出てくることはできないだろう。成功を祈る道剣。これが封印術。道具を見つけることができれば何とかできるかもしれない。封印の書を手に入れた。あれ、もう一つ似たような本がある。神崎家で作った霊石と強い、この二つがあればきっと永遠の命が手に入るかもしれない。なんとも単純な方法で手に入ってしまうものだ。しかし我々には難しい。もちろん刃にもだ。永遠の命。どうしたよいよ。永遠の命。はっはっは。まったく、同居も愚かな男だな。これでやだ、何ら変わりはないではないか。お主様が永遠の、お主まさか永遠の命が欲しいのか。まさか、きっと辛いだけだよ。永遠の命なんて。まあよい。永遠の命を手に入れること、それ自体は問題ではない。しかし、同時に正しくもない。人生、人の生とは選択の連続だ。人は選び続けなければならないのだ。自分の行く末をな。だが永遠の命を手に入れれば、それはもはや人ではない。人として永遠に生きたいという気持ちは間違いではないだろう。だが人でなくなったとき、人として生きようと思うこと、それは間違いなのだ。なんとも面倒なものの人間とは。犬神なんかすげえ深いこと言ってんな。で、皿と玉手に入れればいいんだっけ ?14。これか。村の中に封印道具あるみたいで探してこよう。村の中に。まず神崎家の道具を村の中で探してみよう。間違えた、いや。また村行くのか。めんどくせえな。うおー、ちょ。増えすぎ。
ここにはないか。いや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 、多いよ。多いよ、ちょっとこれは。あ、あったな、今一個。いた。やべ、やべ、やべ。いやいやいや。死んだ、マジか。今せっかく見つけたのに。探しに行くよ。案外、すぐパッと見つかるもんだな。家の中でもう村の中にあんのね。いた。めっちゃ雷が降るように悪霊が増えてるんですけど。何この村でゴッドエンドでもいるのか。うわ悪霊ばっかじゃん。よいしょ。さすがにここにはないか。いた。やびやび。この辺家に入る。おーおーいしょ。やばい。もうきついなこれ。あった二つ目。お寺の鐘。お寺に行けばいいってこと。お寺の鐘ってこれだよな。なんか祠にあんの。あれ何が置いてあった跡はあるけど、でもおそらく封印道具の一つだろうな。そんな、なんでなくなってるの。力の痕跡が残っていることを見ると持ち出したくなるのは少し前ということだな。一体誰が、ヤヤが気づいて持っていたのか、あるいは別の人間か。いずれそれを動画なければ封印できないだろうな。どうしよう。こうなったら俺がヤヤの魂を消すしかるまい。でもそれは道賢さんたちの望みじゃないよ。ほう。ならばこのまま封印できず友人が殺されてもいいと。それは分かったよ。じゃああとは犬神さんにお願いするね。よかろう。じゃあ同盟機に参ろうか。こっちじゃない。こっちでいいのか。
動脈系一族の墓。ここに墓が、これ動脈系一族の墓だったのか。セーブしてないよー。やっちゃったー。カットします。いや、カットする以前に、そろそろやった方がいいかな。うん、スロットやめようかな。いや、でも、ちょっと待ってね。じゃあ、封印道具持ち出してきたらやめます。はい、じゃあ。よーし、ゲット。うん。お金の金。いやー、悪霊ばっかだな、ほんと。やばいやばい。安全にセーブできるポイントがないってどういうことや。遠すぎる。安全にセーブできるところがさ、遠すぎなんだけど。14でいいや。はい、ということで、樹木オン。なかなか佳境に入ってきたと思いますね。パート4でね、やっとだよ。ということで、梅木じゃない、樹木、パート4、こちらで終わりにしようと思います。多分パート5で最後いけると思うんですけどね。ということで、パート5も見てくれたら嬉しいです。ということで、樹木パート4ご視聴ありがとうございました。パート5でお会いしましょう。じゃあねー。